拜拜，拜拜。
一泊わし出すから後ろと取らない一泊せんか。チームメイトがね、松田出身で、保護猫ちゃんたちってはいいつからいるんですか？1匹目が来たの多分7年ぐらい前ですかね。一番最初は、はい、その子はちょっともういなくなっちゃってはいはい。帰ってこないんですけどね。それは誰かがこう持ってこられたいや、感じとか、野ふら良猫？っと入ってきたんですよね。はい。どこからか、舞い込んできたというか。そこから数が増えていった感じ。そうですね。最初はでもずっと2匹だったんですけど、はい。その後じゃあ1から5にドッと来て、で7匹の時がしばらくあって。じゃあ家族ではないってことですね。あ、そうですみんね。家族もいますけどね。はい。この子たちはなんか引き取られたりはするんですか？あ、しますね。今ちょっとしばらくは止まってますけど。子猫の時の方が割れる率が高くて、はいはい。大きくなっちゃうとなかなか。食べるか？もう寝ちゃう。
ありがとうございました。すいません。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。